ロゼワインロゼワインはピンク色のワインのことである。ロゼはフランス語でバラ色の意味で少しオレンジがかった濃いピンクを指す。ロゼワインには玉ねぎの皮のようなと表現される明るい色から淡い種、紫がかった濃いピンクなど様々な色合いのものがある。ごく淡いピンクのワインは英語でブラッシュと呼ばれることもある。初期の赤ワインは 現在のロゼに近かったと考えられている。現在は色を濃くする技術が発達している。一般に長期熟成は行われない。ロゼワインは新鮮なフルーツの香りが残る、さっぱりした味わいのものが多い。味は辛口から甘口のものまであり、よく冷やして白ワインに近い温度で飲まれる。ロゼワインはフランスでは夏の風物詩である。 夏になると店頭に多く並ぶ。赤ワインや白ワインと比べ安価なものが多い。フランスのロゼワインで有名なのはコード・デュローヌのタベルである。濃いオレンジがかったピンクの辛口で、ロゼワインの中ではコクがある方である。ロワール地方のロゼ団重は明るいピンクでほんのりと甘い。カベルネ・フランシュで作られる辛口のカベルネ団重もある。 奥を持つ栽培地域で最もロゼの生産量が多いのはプロバンスである。コートダジュールと呼ばれるこの地方の海岸は秘書地として有名であるがプロバンスのロゼは価格も安くさっぱりした味わいのためバカンスのワインと呼ぶ人もいる。バンドール、ベレ、パレットなどの存命のついた高級ロゼワインもあるが生産量は非常に少ない。ボルドー ブルゴーニュでもロゼワインは作られており、それぞれボルドロゼ、ブルゴーニュロゼの奥が存在する。また、それ以外の格付けで作られるロゼワインも存在する。シャンパーニュにも生産量は少ないがロゼがある。シャンペンは祝儀に使われることが多く、一層それに華やかな雰囲気を演出するためロゼの需要が多い。ポルトガルのマテウスロゼは単一銘柄としては、 世界で最も売れているワインで、日本でも以前から、ニューモニオーワインとして知られている。淡いピンクで軽い甘口、平たい瓶に入ったワインである。ただし、ポルトガルでは、ロゼはすべて、ビニオデメサという最下級のワインとされており、上級、高級品はすべて、赤か白である。アメリカでは、ロゼワインは、ドウ品種の前に、ホワイトをつけて呼ぶこともある。 アメリカのロゼワインで一般的なのはジンファンデルを使用したホワイトジンファンデルである。ありがとうございます。